あればパパッとできちゃうんじゃないかなと思います。チェキチェキこんにちは、表参道ヘアアーティストあやまるです。今回はこんな感じのこのクリップたちを使った簡単ヘアアレンジを3つ紹介していきたいと思います。もうこういうクリップは私もよく使ってるんですけど、もう本当にキュッて止めるだけでヘアアレンジ完成しちゃうし、めちゃくちゃ可愛いので皆さんにも本当におすすめです。朝時間ないけど髪の毛可愛くまとめたいなーって時だったりとか、もういちいち巻かなくても全然可愛い髪型に仕上がるし、出先とかでも、まあ、最初は髪の毛下ろしてるけどちょっとご飯食べる時邪魔になっちゃったとか、会社で打ち合わせがあるからちょっと髪の毛まとめたいって時にもパパッと髪の毛をまとめられるので、もう本当にこういうクリップさえ持っておけば誰でもどこでも簡単にヘアアレンジができちゃいます。さっきから何回もチラチラ見せてますが、今回はこういうねヘアクリップを使ったアレンジを今から3つ紹介していきますので、ぜひ皆さん参考にしてください。まず1つ目はもう一番ベーシックなねじりアップヘアのクリップアレンジです。これがね一番よく見るやつだと思います。まずは髪の毛を1つに束ねていきます。クリップを止める前に先に遅れ毛を出したいので、まあ、顔周りの部分とこめかみの部分ともみあげの部分ですね、王道な遅れ毛この部分出して、はい、こんな感じで自分のお好みの遅れ毛を出すことができたらやっていきます。でまず1個目使うのはよく見るやつですね、街中でも、まあ、大きいやつ、このクリップを使っていきます。はい、だいたいこの耳と同じぐらいの位置で毛束を持ちます。でまず毛束は左手で持っておきます。で左手で持った状態で右手この中間の部分持ってください、真ん中ぐらいで、右手でこの毛先を持った状態のまま左手をくるっとねじらせます。でこの状態であとはクリップを止める。はい、そうするとこんな感じです。でちょっと今ピシッとしているので緩ませていきたいので、この耳の上の部分を軽く2箇所ぐらい、反対もちょっとだけ緩めます。前から見るとこんな感じですね、ちょっとちらっと毛先が見える感じも可愛いんじゃないかなと思います。でクリップ自体がちょっと緩めのスタイルになっているので、あんまりほぐしすぎると結構もうゆるゆるボサボサって感じに見えやすくなっちゃうので、緩ませるところはこの耳の上あたりだけでいいかなと思います。一周するとこんな感じです。じゃーん、もうこれは王道に可愛いですね。もうたった一瞬でこんなに可愛くなりました。これで首元もすっきり見せられるし、ピンもゴムも使わなくて本当にこのクリップ1個だけでできるのでめちゃくちゃ便利ですよね。これはすごく簡単なやり方だと思うので、ぜひ皆さん参考にしてみてください。はい、そしたら次はハーフアップのクリップアレンジです。次はこれを使っていきます。ちょっとちっちゃめ、最初に使ったのがこのサイズでちょいちっちゃめのやつを使っていきます。はい、ではまず髪の毛を分け取っていきます。耳の後ろでもうこんな感じで前後に髪の毛を分け取ってください。こういう感じです。前から見るとこういう感じです。こんな感じ。はい、そしたら後ろはまあこのまま置いておいて、この両サイドにある髪の毛をくるくるっと後ろに向かってねじりながら2つの毛束を後ろに持ってきます。で毛先の方までねじねじしたら、この髪の毛をだいたい1回2回3回くらいねじねじして、あとはこのねじられている部分をクリップで留めるだけです。で最後に軽くこのくるくるとねじっている部分をちょっとだけ軽くほぐします。だいたい片方3箇所ぐらい、爪と爪で細かい毛束を引き出すようにほぐします。であとはこの頭頂部のところも丸く綺麗に見せたいので、軽くだいたい1箇所2箇所3箇所ぐらいほぐしていきます。はい、そうするとこんな感じですね。やっぱりクリップだけで留めてるっていうのもあって、あんまりほぐしすぎちゃうとこの辺も一気に出ちゃうので、ちょっと気をつけながら少しずつ少しずつほぐしていくといいかなと思います。で前から見るとこんな感じです。じゃーん、いつもハーフアップするときはゴムでまとめてとかくるりんぱしてっていうちょっとアレンジを加えながらやっていくと思うんですが、もうこれだったら一瞬でねじねじしてクリップ止めるってだけで普通のハーフアップよりも華やかに見えてめちゃくちゃ可愛いですよね。しかも女性らしさがすごい際立つというか、デートの時でもすごくこの髪型はぴったりなんじゃないかなと思います。ぜひやってみてください。はい、では最後は大人っぽいまとめ髪を作っていきます。使うクリップは次はちっちゃめ、これくらいのやつ、
ちっちゃいやつです。どっち使おうかまだ迷ってます。まあ、両方つけてみようかな。さっきの真ん中の時のサイズ感と比べるとさらに半分ぐらいのサイズのものになりますね。この3段階で今日はやっております。大きいの、中くらいの、ちっちゃいの。はい、ではやっていきます。まずは髪の毛を後ろで一つにまとめていきます。そうしたら左手でねじねじさせながらちょっと上に引っ張り上げるような感じで一番上までねじり上げることができたら右手に持ち替えます。この状態で手のひらで一旦この後ろの部分全体的に覆うように支えます。で、手で支えた部分以外のところを半分折ってこの中に毛先を入れ込んじゃいます。で、あとはこの上部分の端っこの部分ですね、この部分をクリップで、はい、こんな感じで留めるだけです。どうですか、すごい夜会巻きっぽい形ですごく大人っぽくないですか。ちなみにもう一個ねちっちゃいのがあったのでこのピンでもやっていきたいと思います。おさらいを含めもう一度やっていきます。まずは髪の毛を後ろで一つに束ねたら左手でくるくるくるっと上にねじり上げるような感じで上に引っ張るような感じで毛先までねじねじをしていきます。こんな感じで右手に毛先を持ち替えてもらってこのねじねじした部分を手のひら全体で覆って支えます。で、手のひら以外で支えられないこの余った部分を下に折り返して毛先を中に入れちゃいます。で、この状態でこの上の部分の入り込んでる部分ここをクリップで留めていきます。はい、こんな感じです。どうですか、これもすごく可愛いですよね。前から見るとこんな感じ、ちょっとピシッとしてる感じで大人っぽくてなんか職場とかでも使えそうなアレンジになりますよね。これだったらちょっとフォーマルな感じの服装にも合うんじゃないかなと思います。なんかお仕事で普段は下ろしてるけどちょっとみんなでミーティングの時とかプレゼンもしないといけない時とかこのアレンジパパッとできちゃっていいんじゃないかなと思います。いろんな場面で活躍できると思うのでぜひこちらも参考にしてみてください。はい、というわけで今回は一瞬でできるヘアクリップのアレンジを3つ紹介していきました。今回紹介したアレンジだったらコテだったりアイロンで髪を巻く必要もないですし、もう慌ただしいバタバタした朝でも30秒ぐらいあればパパッとできちゃうんじゃないかなと思います。ぜひ皆さんもお気に入りのヘアクリップで試してみてください。今日の動画が参考になった方は高評価、チャンネル登録、ベルマークの通知ボタンお願いします。下にコメント欄もあるのでたくさんコメントもお待ちしております。そしてあやまるヘアチャンネルの公式 LINE もあります。 LINE を追加していただくと5つのプレゼント動画もありますのでぜひこちらもチェックしてみてください。はい、ではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。